シルバーウィークおすすめイベント2000。まずは9月22日、秋の夜長に秋の夕べ。ラフターヨガで体を動かしてみんなで楽器を演奏する限定8名様のワークショップ。それに珍しいハンドパンやクリスタルボールのコンサート付き。クリスタルボールが全音階が並ぶ姿はなかなか見られませんよ。今回は中国のこと陽金が登場。残席わずかとなっています。お申し込みはお早めに。そして9月23日は渋川の上州村の駅でライブ&マルシェ。今回の出演者はレアル、アリンコ、オタマンチーズの3組。オタマンチマルシェも素敵な作品がいっぱい。ライブで一緒に踊ってお買い物も楽しめます。ぜひ遊びに来てね。